伊藤の花豹が激しい争いに突入しました。砂塵が舞い上がり、その場の空気は緊張と暴力で満ちていました。彼らの争いは単なる領土の争奪戦ではなく、広背権をめぐる命がけの戦いでもあります。花豹たちはお互いに猛然と飛びかかり、鋭い爪と牙が交差します。その激しい精巧の音が響き渡り、周囲の空気を凍りつかせます。そのうち一方の花豹が相手に耳を噛まれ、鮮血が流れました。その深刻な傷が戦いの収束を告げる合図となります。一方で、戦いの場面に加わることなく冷静に観察しているもう一頭の花豹がいます。まるで戦いの結末に興味がないかのように、無関心にその様子を見守っているだけです。その冷徹な目線は、戦争そのものを楽しむかのように、破壊的な快楽に浸っているようにも感じます。倒れた花豹はもう動くことなく、命の火が